ようこそ、マキの部屋へ。教育コンサルタントの有田マキです。ご機嫌いかがですか？園田哲也です。毎日ご機嫌に過ごせれば最高の人生ですが、なかなかそんなわけにはいきません。学校から職場、そして家庭まで、さまざまな悩みはつきません。悩みの多くは人間関係が原因となっています。この番組マキの部屋では、誰もが陥りやすい人間関係の思い込みや錯覚から抜け出し、お悩みを解決する方法を有田真紀さんと探っていきます。さて真紀さん、はい、ずっといろんな人間関係の問題、男女脳の違い、ここをしっかり理解することで解決できるっていうお話をずっとこれまで伺ってきてますけれども、はい、やっぱり男女なんていうのは、ちょっと差別的じゃないかなんていうことも言われたりしませんか？はいはい、もうそれはいつも言われてますね。あ、そうですか。あ、そうです、そうです。もうよくこのテーマで講演をして、でするって決まった時に必ずやっぱりアンケートを事前に取ると、はい、今の時代に男女脳の違いとか、そういうのに触れるっていうこと自体が今言う差別だよね、時代に合ってないよね、と、もう最初からいわゆるアンチじゃないですけれども、はい、そういうお声はたくさんいただきます。やっぱりあの真紀さん、YouTube とかでもいろんな情報を発信してたりするんで、そういうところにも何かダイレクトメールで、あ、もうよく来ますよ。本当にですね、私は結構打たれ強い人間なので、はい、基本は人よりは強いんですよ、はい、でも時としてたまにこんな私も弱ってる時にそのコメント見ると、はぁってちょっとは傷つくんですよ。そうですよね。でもあの私には確固たる信念を持って話してることがあるので、はい、いや差別をするつもりは全くなく、むしろ本当に男女というのは平等だと思っているからこそですね、だからこそここの違いというのをちゃんと認識しないと真の平等には絶対行き着かないと、そういうふうに思っています。要は差別をしてるんじゃなくて、男女という別の男性の、女性のという別の考え方をする、そうです、生物学的に、そうです、まあ、あのちょっと異なる、生き物がいて、 それぞれが理解をするためにお互いのことを、違いを理解する、ということが大事だ、そうですね、そんな考え方でよろしいですかね。もうまさにいつも優等生の園田さん。いやいやいや、はい、本当にですね、だって考えてもみてください、はい、銭湯だって男湯女湯って絶対分かれてるでしょ、やっぱり。あ、そうですね、確かにあの一部混浴なんてとこもありますが、それはもう、それいいですね、それを理解して、はい、ね、あの入る方だけ で、まあ、普通一般的には、あのやはり分かれてないと安心して、あの体洗ったり、そうですよ、あのいたすことしたりしたりできないですよね。はい、ね、話がちょっとディープになりそうですけれどもね、いや、 やっぱりその体が違うで、体っていうのは当然表面だけじゃなくて中をちゃんと、ね、解体すればいろんな臓器があって脳もあって、男と女は違うわけですから、はい、そこから来る行動の性質の違いというのは当然あるわけで、はい、違う生き物なんだということをまず理解してほしい、その中で近代化社会ですから、やっぱりいろんなものとか生まれて、また人間は他の動物と違ってどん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 文化文明発展させていって、学問としていろんな知識を得ますから、それによってはですね、もともと男性だけれどもこういう女性的な考え方をする、女性だけれども男性的な考え方をする、またそれ以外の LGBTQ というものもある、いろいろなものが織りなし合って、でもその人たちの人としての価値は1ミリも差異がない、そこを知るということがやっぱり大事ですよね。まあ、その男性の女性のって言ったのは必ずしも男性が男性のであるというふうに決まったわけでもないですね。ないです。男性の体でもって女性の、女性的な考え方をする人もいるし、で女性の体でもって男性的な、男性のを持った方もいらっしゃるし、あるいはそれがいろいろとこう内混ぜになっている方もいらっしゃった。そうです。ただその男性的な考え方、女性的な考え方、男性ならこんな風に感じてしまうような感じ方が、女性ならこんな風に、思うんだよね、感情の、起こり方、
それも違いがそれぞれあるし、それはそもそも同じものを見て同じように感じても全く違うんだと、うん、そうです、ということを理解していくことが大事なんですね。そうですね、あの一番分かりやすいので言えばボディービルダーなんですけれども、はい、例えば赤ちゃんが生まれました、はい、男の子と女の子ですね、うん、で同じ食べ物を食べさせて同じ環境で育てば、うん、男の子の方が筋肉が多くて、うん、女の子の方が脂肪が多くなるんですよ、同じ条件であれば、はい、これは体の特質です、はい、でも女の子の方が筋トレ頑張って、はい、男の子は何にも筋トレせずに甘いものジャンクフードばっかり食べていたら、うん、そりゃ男の子だってブクブク脂肪が多くなって、はい、女の子は体脂肪率、ね、10% 切るかもしれませんよね、はい、うん、だからそれは後天的な生活習慣とか、後天的な勉強によって身についたものですから、この脳だって生まれた時はみんなほぼほぼ男女で分かれるけれども、はい、そこに家庭環境、女兄弟ばっかりに育った男の子とか逆のパターンもありますし、そういうものによって多少やっぱり変わってきます。まあ脳トレという言っていいかどうかはちょっと分かりませんが、医学的には。ただそういう環境によって随分傾向は変わってきますね。そうか、先天的なものと同時に後天的なものもあったりする、うん、そうです。だからもう完全に男性の女性のって2つで分かれるわけじゃなくて、うん、そのいろんなグラデーションがあったりすると。そうです。ただでももともとはやっぱりその違いがどうしても出てしまうところがある、あるから、そこを分かっていくと人間関係困った時に、うん、あ、こんな風に対応すればいいんだなが見えてきたりするってことですよね。そうなんですよ。例えばなんですけれども、一番分かりやすいので言えば、ちょっと理由はもうこれ喋ると長くなるのでカットしますけれども、はい、結論から言って男性は脳的に遠視、つまり男性は遠いところを見るときに焦点がピタッと合うわけですよ、脳が。遠くを見るのが得意、はい、だから例えば宇宙旅行をしたいとか、あの星まで何万光年あるんだろうって考えるのは男性です。だから宇宙旅行開発っていうのは男性が切り開いてきたものです、うん、はい、女性は脳的に近視、手元のもの近いところを見るときに脳がピタッと焦点があってクリアになるんです、うん、でこれ焦点が合うと、つまりはマルチタスクに変わるんです。つまり女の人は家の中という狭いところではマルチタスク、掃除しながら電話で喋りながらテレビのチェックしながらとか料理しながらとかいろんなことができる、うん、男の人は家の中では新聞読むなら新聞読む、テレビ見るならテレビ見るで、途中で女性から喋りかけられたらイラッとくるはずなんですよ、邪魔するなと。ところがですね、はい、広い世界を見ているときは男の人はマルチタスクになるので、例えばパイロット、パイロットは遠くをイメージして目的地を頭に描いて飛行していますので、はい、その時は脳がピシャッと合ってるんですよね。なので CA の今の動向はどうだろうか、お客様はどうだろうか、高度は、風の向きはっていう風に一度に考えてかつ操作ができる、うん、これ女性がやるとはっきり言って飛行機が落ちやすくなると思いますまあそこは個人差もあるのはあるけれども、そうなんですよ、だいたいそういう傾向が強いと、うん、そうです。結局男性は自分で広い世界に身を投じて自分で操縦するということを得意としているので、まあ、トラックの運転手も男性が多いですよね、うん、でさっきの後天的なトレーニングで身についた人は女性のトラックの運転手、バスの運転手さんもいますけど、うん、やっぱり数的には今でも男性が多いですよね。そうですね、うん、確かになんか普段の会話でもやたら将来のことを語って熱く語ってるのはなんかこう、うん、男性が多かったりして、そう、いやそれよりも今日のお昼どうするみたいなお話で、ね、盛り上がるのが女性が多いような、女性はやっぱり、まあ、イメージだけですけれども、いやおっしゃる通りです。女性が足元を固めるんです。男性は遠くの夢を追って、女性が足元を固めて、だからどちらも尊いんですよ。遠くも見なきゃいけない、近くだけでは方向を間違う。だから男性は遠くのやっぱりリードをする、だけれど現実的にこうでないといけないでしょという女性の視点、これが大事なものを作り上げていく過程もそう、街づくりもそう、
ビルの向きっていうのは男性の方がこう一番イメージできるんですけど、じゃあそのビルの足元にはダストボックスがあった方がいい、ここには段差がない方がいい、そこをチェックできるのは女性の方がおおむね得意です。なるほど、確かに仕事でバリバリこなしてる中で、うん、女性ってそういう分野で活躍してる人多いような気がします、ね、そうなんですよ。ちなみにマキさんは、はい、やっぱり自分女性能だなって感じたりします？あ、気を抜いたら女性能です。え、どういうことですか？え、だからやっぱりあの女性ってですね、某政治家さんが言われて叩かれてかわいそうだなと思ったんですけど、女が会議に入ると話が長いんだってね、いう会話とかありましたけど、あれ男性はそう感じると思うんですね。例えば今言った街づくりでも大きな骨子を決めるのは男性が第一会議をするべきです。男性だけで、で第二段階でその街づくりの細やかな部分を今度女性だけで会議をすべきです。うん、そして最後に男女混合でやると仕上がりが結局早くできると思うんですが、最初から男女混合でやると女性は細かいことを言い出すから、うん、男性からするとそんなこと言って話が長いって感じてしまう脳なんですよ。マキさんもやっぱりそのどちらかというと、うん、その第二回から入った方がいい感じですか？入った方がいいです、本当は。だから第一会議から入るときはめちゃくちゃもう大きな視野で大きな視野でっていう風に自分を言い聞かせて会議に入るようにしてます。すごく労力がいります。なるほどですね。でもそこを分かってお話を相手の視点、うん、演出的なところに合わせておくと男性ともうまくできるし、そうです、女性との会議に入るときは男性はその近視的なというか、うん、近くのものにフォーカスするような視点を持って参加すると非常に会議も円満にいったりすると。そうです、これは家庭でもそうですね。またこう皆さんのお悩みに合わせてですね、このお話もいろいろ披露していきたいと思います。はい。さてこの番組は皆さんのお悩み解決の答えをマキさんと一緒に探していきます。学校や職場、家庭の悩みを抱えているあなた、困っていることを教えてください。メールはmaki@rkbr.jp、 マキはアルファベットで maki@rkbr.jp。 おはがきなどは郵便番号 814-8585、 RKB ラジオマキの部屋まで。あなたのご相談お待ちしています。